毎度ご視聴ありがとうございます。この兵庫県の内陸部北播磨でもね、このように紅葉が見頃を迎えているようでございまして、この紅葉の隙間からといいますかね、見えたのでね、鳥がね、撮影してみたんですが、こちらは何ですかね、ちょっとこちらなんですがね、実はこのよく似た鳥、もう一度ね別の場所で見かけております。同じ鳥かどうかわからないんですがね、ちょっと事前にお尋ねしているようなケースですのでね、まあ、ちょっと教えていただきたいというところなんですがね、このようにね、結構紅葉が素晴らしくね見えておりますので、野鳥とコラボできないのかなと思ってね、期待して出かけていったんですけれどもね、結論から言いますと、まるで野鳥とサバイバルゲームをやっているかのようにね、かくれんぼをしているかのように、このジョビコ先生でさえもね、このような状態でございましたね。もうちょっとね、このお天気も良かったので、このように明るい場所にね出てきてくれればよかったのになぁと思うんですけれどもね。ということで今回はね、ちょっとお見苦しいような映像が続いてしまいますけれどもね、ご了承いただきたいと思います。本当にねお天気良かったんですよね。ちょっと冒頭ご覧いただきましたように、紅葉もね素晴らしかったんですけれどもね。ということでね、こちらが問題の野鳥でございましてね、今ちょっと上の方に影が動いているのが分かりますかね。ちょっと鳴き声を聞いてもらいましょうかね。いや、実はねこの近くに青地、後ほど出てくるんですがね、まあホオジロなんかもいたのかな、ひょっとするとそちらの鳥が鳴いている可能性もあるんですがね、ちょっとこのようなね、まあスズメが鳴くようなトーンで、ちょっと短めにチェッチェッチェッというような感じでね、何ですかね、一番最後にね静止画をちょっと拡大した状態で、撮影できたものをご覧いただきたいと思います。そしてね、てっきりね私はこの鳴き声とかその動きとか色合いとかを見た時にね、青字が、これは青字だろうと言ってるんですがね、青字がこのように、草むらといいますかね、木の枝を縫うように飛び回っているのだとね思っていたんですよ。まあ、先ほどのねちょっと長めにご覧いただいた鳥もね、こちらはね正真正銘青地であろうと思います。本当に迷彩色のようなね体の色をしておりますし、このように草むらでね結構こうかくれんぼをするかのように、いるのが多いんですよ。まあ、青地の場合はね、もう少しこう目立つところにね出てきてくれれば結構美しい鳥なのでね、まあ、結構この時はね長めにこのこれススキですかね、何か種子をついばんでいるんですかね、長めにいてくれたのでね、こちらジョビコ先生までもねこのように本当にカメラマン動き回ってでも申し訳ないんですけどね、サバイバルゲームのような感じでございましたけれどもね、そうですね、もちろん野鳥の方からは打ってこないのでねまあ私の方からも、まあ、カメラを向けるだけで、打ち合いになることはないんですが、野鳥の方からは私の気配にね気づいていると思うんですよね。まあある意味相手から野鳥の方からね
打ってこられないように、まあこちらの気配を消すというのかな、そういった気持ちで、臨むのがいいのかもしれないね。まさしくサバイバルゲームをやっているかのようなね、雰囲気で、このままではちょっとかわいそうだと思ったのかな、このジョビオ先生がね、分かりやすいところに来ていただいてね、まあサービスカット、いやちょっと意味が違うんかな、そういうふうな形でね、ちょっとお腹がプクプクしているように見えますね。なんかちょっと今種を吐き出したのかな、ちょっと光がかけたりね、その様子がすごくお日様が当たるとね、頭のグレーというか銀色というのか、色合いがねはっきり分かりますよね。ということでね、今回は、紅葉とのコラボをね、期待していったんですがね、こちらエナガストームやな、ほんまに嵐のように現れて嵐のように去っていくからね、月光仮面みたいなやつやな、ほんまにエナガ。ということで今回はね、野鳥とサバイバルゲームかくれんぼしに行ったような感じでございましたけれどもね、紅葉皆さんいかがですかね。皆さんの地域では兵庫県の内陸部にあります北播磨でも見頃を迎えているようでございましてね、いい天気ですのでね、また近くの紅葉をご覧いただいたりとかね、できれば今日なんかもね、紅葉と野鳥のコラボね、見ることができればよかったんですけれども、なかなかそんなにうまくはね、モデルさんではないのでね、野鳥の皆さんはね、こちらなんですけどね、もう一度今回のお尋ね鳥ね、シルエットクイズみたいになってますけども、まあ私が知っている野鳥の中ではウグイスが最も近いような気はしてるんですけども、いわゆる虫食いと呼ばれるね野鳥の仲間にもよく似た野鳥が結構いるみたいなんでね、そのあたりちょっとまたこのお尋ねチャンネルということでお世話になりたいところでございます。このチャンネルは兵庫県の内陸部北播磨という地域から野鳥などを撮影してお送りしております。気が向いたらまたお越しください。そして野鳥たち、今日も一日ありがとう。こちらなんですけどね、ちょっと疲れたな、でも楽しかった。